演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、ドールの 100% パイナップルを飲みたいと思います。ドールのパイナップルが以前飴を食べたことがあるんですが、ジュースも出てたんですね。まあフルーツにジュースは定番ですので、あっても不思議はないと。それにしても結構独特な形のボトルのようにも見えますね。あんまり見ないような、どんな味なんだろう。では飲んでみます。果物と思うてドール、パイナップルの味がジュースでもしっかり口の中に広がって、さっぱりとした甘さで美味しかったんですが、果肉が入っていて食感も味わいにさ、実は自分果肉入りのジュースってあんまり好きじゃないんですね。ジュースはジュースらしくズバッと飲みたいというか、そういうところがありますので、ちょっとこれは自分の好みが違ったかなということで、こちらの点数とさせていただきます。まあ、もちろんパイナップルとしては美味しいんですけどね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞編パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。